こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライ・ラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。チベット亡命議会はデリーで1週間にわたるチベット支援キャンペーンを開始しました。フランス大使は南インドのチベット仏教僧院を訪問しました。長年のチベット支援者である元上院議員ボブ・ブラウン博士がシドニー平和財団の人権分野における金メダルを受賞しました。ジメツリン氏がニューデリー事務所の代表に就任しました。チベット亡命議会の代表団はキンボスナムテンベル副議長を団長として先週土曜日からインドの首都ニューデリーで1週間にわたるチベット支援活動を行っています。現在、インド議会ではムンスン会議が開かれており、代表団はインド政府の閣僚や国会議員をはじめ、各界の関係者と会談を重ね、中国の占領下にあるチベットの深刻な現状について理解と支援を呼びかけました。特に中国政府が新たに施行したいわゆる民族団結進歩促進法に焦点を当て、この法律がチベットにもたらす深刻な影響についてインドの指導者らが声を上げ、チベット人の基本的人権を守るために立ち上がるよう訴えています。代表団は5項目からなる要請書を提出し、中国による国境を越えた弾圧のあらゆる形態に反対すること、チベットの歴史的な独立国としての地位を認めること、そして中華人民共和国の指導部に対し、チベット問題の平和的解決に向けた対話に応じるよう働きかけることをインド政府に求めています。また、インドの社会正義エンパワーメント省のラムダス・アタワレ国務大臣兼上院議員は自身の邸宅で代表団を歓迎する夕食会を主催しました。さらに代表団は2026年7月2日にニューヨークの国連本部前でチベット人活動家ロブガラン前氏が昇進抗議を行った悲劇を取り上げ、中国占領下のチベットにおける現在の深刻な状況について国際社会に向けて関心を喚起しました。先週、インド駐在フランス大使のテリ・マトゥー氏は妻のセシル・マトゥー氏と共に南インド・ベラコビにあるチベット仏教僧院を表敬訪問しました。視察には南インド地区のジメツルティム代表が同行しました。以降は7月22日、セラジェ僧院、ナムルリン僧院、タシルンポ僧院を訪問し、それぞれの僧院で住職や徳僧院代表らの歓迎を受けました。今回の訪問では古代インドの仏教哲学と仏教科学に根ざしたチベット人コミュニティの宗教、文化、精神的な伝統について理解を深めました。また、ベンガルール駐在フランス総領事のマルク・ラミ氏も同行しました。オーストラリアではキャンベラチベット事務所仲間茂代表が元オーストラリア上院議員のボブ・ブラウン博士に対しシドニー平和財団人権金メダルの受賞を祝福しました。ブラウン博士は環境保護や社会正義の実現に生涯を通じて取り組み、自然環境の保全と持続可能な社会の実現に貢献してきたことが評価され、今年の投票が贈られました。授賞式に出席した赤間茂代表は、ブラウン博士の受賞に祝意を伝えるとともに、長年にわたりダレイラマ法とチベットへの支援を続けてきたことに感謝の意を表しました。ジメツリン氏がダレイラモ法ニューデリー代表部事務所の新たな代表に就任しました。就任式は7月28日、ニューデリーのダレイラモ法代表部事務所で行われ、正式な引き継ぎが行われました。ニューデリーに着任する前、ジメ代表はブラジル及びラテンアメリカにおけるダレイラモ法事務所の代表を務めていました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。